岐阜県モネの池。めっちゃのどかだな。でもあそこ綺麗。あごさん YouTuber。 はい、YouTuber です。会話会話アウディ、BM、ベンツ。はい。あでもそういうイメージなんだね。ベンツってどんなイメージなの。じゃあアウディと BM は女の子に人気なのどっちなんだろうね。だから多分あの女性だと目がいかないかな。どうせ おっさんが乗ってる言い方よ。はい、皆さんこんにちは。ミヤンです。中です。エリティブログです。私たちは岐阜に向かってます。今日は岐阜ですね。何の車に乗ってますか。本日はベンツ E クラスに乗ってます。まあ、ベンツは前に乗ったことあったっけ。オープンカー、オープンカーはベンツだったよ。沖縄でゲレンデ借りてたね。ああ、それもベンツだね。そうだね。そう、だからベンツで言うと3代目です。はい。乗り心地はいいです。めっちゃいいよね。やっぱさすがの高級車ですよ。何も言わないんかい。会話会話。なんか来るかな。一人で喋ってたらもう病気なやつだよ。会話会話。病気だよ。会話だよ会話。喋り続けて。そのレクサスのさ GS 乗った時あるじゃん、うん、その時にオートクルーズついてたじゃん。あの前の車を追跡してこうずっと同じスピードで行ってる走るやつ。ああやっぱこの E クラスにもそいつついてて、はい、あ間違えた設定。あ間違えた。ちょ意外と難しい。慣れておりませんので。あできたできた。今90キロで前の車を追いかけてるんだけど、これがね、どんどん上げれるんだよね、設定が。今、100キロに上げた。120、130、どこまで上がると思う。え140。やばくない。150。ちなみにレクサスの GS 借りた時は110キロぐらいまでしか上がんなかったんだけど。めっちゃ上がるんだけど。どこまで上がった。どこまで上がったと思う。160とか200キロ。はあ、やばくない。それでクルーズコントロールをするの。ドイツのアウトバーンだとそうなんじゃない。やば、200キロまでいける。うわ怖。いやでもまあいいけど欲しくはない、まあ、無料だったらもらおうよ。やっぱりスポーツカーが欲しいの。もっと面白い車。ババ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 ンっていうスポーツカーが欲しいの。あそう、オープンのジャガーのスポーツカーが欲しい。おお、ジャガーの F タイプのオープンスタイルね。あれのお願いします。社長頑張ってください。YouTube でもっと頑張って稼いだら。だから皆さんチャンネル登録よろしくお願いします。皆さんにかかってます。そう、ちなみにさ、その日本の、まあ、高級なドイツ車っていうとさ、はい、アウディ、BM、ベンツ、はい、まあ、ポルシェとかいろいろあるけど、まあ、ドイツの中でベンツってどんなイメージなの。割とおっさんの車だよ。マジでおじさんが乗ってるイメージなんだ。そうだよ、高いからじゃない。え、じゃあアウディと BM はもっと若者が乗ってる車。女の子に人気なのどっちなんだろうね。ドイツ人で男の子が目を引きたくて買う車。だから多分あの女性だと目がいかないかな。ああベンツ。ベンツだとなんかどうせ おっさんが乗ってる。言い方よ。じゃあドイツで女の子をナンパしようと思ったらアウディ、BM あたりがポルシェ。ああでもそういうイメージなんだね。はい、というわけで着きました。どこに着いた。岐阜県モネの池。そう、有名だけど周りになんもない。そう、なんもなくて、見てこれ周り見ればわかるけど本当に田んぼの中に。あそこにちょっと人が集まってるの見えると思うんだけど、あそこに多分ね、モネの池っていうのが。すぐそこにモネの池でございます。めっちゃのどかだな。え、いかがでしょうか、モネの池。ただの池、ただの池でした。あれえ、ただの池でした。意外とただの池でした。社長は正直か。でもあそこ綺麗。あそういうことか。あ、わかった。あ綺麗だわこりゃ。いい感じだね。
うわ、それはいい感じだね。なんかそう、藻がこう生えてて水がすごい効いて、早く見せろと思ってるよみんな。そうだね。はい、行きます。そうね、なんか絵になってるよね。おお、モミジモミジ。あ、これあれだ、秋だったら めっちゃ綺麗だ。秋だとこのモミジが全部赤くなって、ただサイズ感でいうとね、すごいちっちゃいよ。こんな感じね。あ、こっからこっちまで。それよりなんだろう、全長20m、25m ぐらいかな。携帯で写真撮ってもいいんじゃない？なんかモネの池のね、周りにこの何、観葉植物のお花屋さんかな、売ってるね。俺はね、これ。あ、よかった。一緒一緒。なんか可愛くね。よかったね、意見があってよかったね。よかった。いつも合わないけどね。僕は YouTuber。 あ、YouTuber です。はい。で、置いてあった場所で真夏で2週間、1ヶ月下げ、ありがとうございます。はい、長々とすいません。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。大切に育てます。お花屋さんのお兄さんにいろんな情報を教えてもらいました。だからまとめると、6月から7月のお昼時、はい、狙ってモネの池来てみてください。はい、というわけで帰りはレナさんの運転で帰ります。レッツゴー。社長、クルーズコントロールどうですか？めっちゃいいよ。クルーズコントロールの車が欲しい。ね、これ一回経験するともうやめられないよね、この快適さ。そう。はい、というわけで名古屋まで帰ってきました。中心、ここ栄だよ。栄の中心。Your destination will be on the left。そうだよ。ありがとう、Google。ケーキ買って夜ご飯食べて帰る。俺たちがおすすめする名古屋の美味しい蕎麦屋さんを最後紹介しますので、うん、最後までご覧ください。高級蕎麦屋さん美味しいよね、本当に。はい、これラシック。ここにラシックがあって、ラシックのハーブスで買います。はい、はい、というわけで着きました。これね、蕎麦屋。名古屋千種区にあるのかな、千種宝月という蕎麦屋さん。手打ち蕎麦めちゃくちゃ美味しいんで紹介したいと思います。もちもちしてて、もう言葉いらない。食べに来て、名古屋に住んでる人は特に。マジでこのかき揚げね、多分人生で食べた中で一番うまいよ。食べたいなら頼め。かき揚げ頼め。すいません。はい、蕎麦湯お願いします。はい、かしこまりました。はい、蕎麦湯来ました。この余った天かすが、余るんだよね、さっきの天かすが。これを蕎麦つゆにこう入れて、全部入れて。何を笑ってる。全部入れて。でも、タカの言い方はさ、テレビのシェフみたいな。そうだ、蕎麦湯を1対1ぐらいかな、足して。これでまたね、もうこれだけで売ってもね、商品になるぐらいうまい。いや、でもこれはザル蕎麦の一番おいしいところだよ。名古屋に住んでてよかったと思ったわ、この店があるだけで。そのレベルでうまいから。うん、ごちそうさまでした。はい、食べました。暗くなったね。いや、大満足。毎回大満足。いや、これで一日が終わらせれるのはね、大満足。今から帰ってゆっくりする。ケーキを食べてゆっくりする。よかったね、よかったね、今日もう真っ暗だね。そう、何も見えないから。
ここでちょっと終わりにします。楽しかったならいいねボタン押してください。見えないね。チャンネル登録もよろしくお願いします。また次の動画で会いましょう。バイバーイ。